もうでっかいソイラテをバッとこうたくさん持ち上げたんですけども、それで今4人とも腕筋肉痛でございます。ちょっとプルプルしてます。プルプルしてます。先腕ほどが。昼ご飯でお箸使うのもプルプルもう来てるなと思いながら、ね、あれは結構来ましたね、筋肉に。もうソイヤ筋ですね。ソイヤ筋。ソイヤ筋が。ソイヤ、ソソイヤ。ソイヤ。大変だったこと？普段いっぱい踊るじゃない、撮影。でも今日はなんかソイヤソイヤってポーズたくさんすることが多くて、逆に全然踊ってないので大変って全く思わず楽しくやれてます。全然ポーズの模索の時間も楽しい楽しいね。あ、これソイラテちゃんと見せたいなみたいな感じね、でここのうポー靴ズし下のて。ね、あれじゃない、このさ、クラフトボスのさ、ラベルをこう正面に綺麗確かに向にけてくね、ださる担当確のか方に。がいて、ちょっと反時計回しに 回してくださっ確かに、て、確かに、確かに。それあんまなはい普ね。段ないような、ね、環境そうでかすも。ね。動きがある分、やっぱりなかなか難しいですよね。そうですね。ポーズ決めるときにこれがちょっとでもずれてたらね、ラテの手が見えてないとかだったら、ソイラ、ソイそういラ、ソイラテーっつって頑張ってました。やっぱこのソイヤ感ソイといい、ヤ感ね。ソイヤ感で、ね、このソソイイヤヤ感ソイヤ感とこの靴下。協調性ですね。だからこう何かしらポーズでテンってやるじゃん、やっぱこう足をね見せて、ソイラテクラフトボス、これをね強調してるのをこだわったね。ね。それぞれ何か役割分担とかあったりする。役割分担？なんか大体足乗せあ、乗せそうてる気ね。する。私大体乗せられてましたね。足を乗せられる、乗 せそうる、ね。あとなんだろなんだろうね、多分ここが間ですね。そうですね。あれ毛新規量のソバイランラ。スがやっぱ極端に半 分そうなね、い極端方半分ないの結構毛量多めの感じなので、フォーメーション的にはこう毛量多い人前にいると、ちょっと圧が強いので、クラフトボスより後ろの方にで。してます。鈴鹿さんの足のこのキレというか安定感がすごく本当ですか。美しい。そうです。それはもう本当にヨガの気持ちでやらせヨてもガらっの気て、ここそかうら来てます。もうここからここ来てからま来てます。す。丹田に力ここから来てます。丹田に力入れて、もう足一番長いんで、ここから来てまもうちょっと朝が多くて、鈴鹿さん。ちょっとライブで暴れすぎす。て、ちょっとコンシーラー塗ってます。コンシーラー塗ってます。あ、ありますね。みんな、レッツゴー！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 これです。これは、例えばちょっとこう、よし、今から気合い入れなきゃいけないな、みたいな。じゃあ、なんか何をエンジンにするみたいなった時に、もう一回ちょっとシーンってなって、みんなで。レッツゴー！っていうのを、なんか気合い入れる時ですね。そうですこう、ね。エンジンかけなきゃいけない時に、これでテンション上げる。上がっちゃうもんね。そう、今の上がっちゃった。今の上がっちゃう。熱くなったね、今の一止瞬めで。ないと、止めない止めないと。と。危ない、危ない。危ないそれはこう誰ともなく、みんなで一斉に始まるんです。でも多分0.5秒差ぐらいで誰かが早いんですけど、誰から始まったかやっぱ自覚はない違んですよう。ね。多分なんかこう伝染していくんだよね。そうね。誰かから発されたらみんなも、誰かが言ったら絶対やらなきゃいけレッない。ツゴーレッツゴー今すなぜ言ったか分かんない。そうなっちゃうんですよね。本当に申しもう訳たごだざいません。の女乗りですけど。女女乗り乗って。りそれ。5時半焼いてみんなそれぞれある？あみーる。ちゃんから。私は季節の野菜を食べること。ああ、素晴らしい。とってもご自愛だなって思って、この前もそのフェスの合間にいっぱい実家から野菜をいただいてたので、もうその野菜たちで夏野菜でいろんな食べ物を作ってご飯食べたら、すっごい体に力がみなぎってきて、これこそご自愛だと思って、もう今回のソイラテも美味しいご自愛だし、そういう季節のものもめっちゃ美味しいご自愛だなって思います。ご自愛って何？自自分を分癒すためににってこ癒すと？ため愛の、情みたいな。そうそうえ、そう、愛。自分を愛す。自分を愛す？いたわる。いたわる？ゲームをする？ゲーム、ご自愛ゲーム。
ご自愛ゲーム、ご自愛ゲームとかご自愛アニメとかご自愛漫画とか何かこう何かにこうなんていうんだ夢中になる、うん、で一回自分を無にしてなんか自分の生活から離れてそこに夢中になるっていうのはすごいリセットされますね自分の中で。いいね、うんうん、私はそうですね、あのその時に聴けたい音楽とね、その時音楽といろいろマッチするお香を炊くことですね、うん、するとすごいもういろんな耳からも鼻からもいろんな部分がこう夢の世界に行けるんで鼻から夢の世界に、あ、そうだからお香で、あ、お香でね、お香で、あ、そういうことね、そういうこと耳と鼻を刺激してもう宇宙に行くって感じですね、うん、はい、それがご自愛タイムでございます。私はコーヒーが大好きで、なのであのコーヒーのストレートは飲めないんですけどカフェラテだったりとか、うん、あの牛乳と混ざったものが大好きなので、うん、今回のソイラテとかとっても嬉しくて、うん、あの絶対1日に2回はコーヒータイムがあるので、うん、あのみんな の, あのリハーサルとかもちょっと止めてまで買いに行くような人なのでご自愛はコーヒーで食べてます。気分転換になる、気分転換になりますね。それでなんか目が冴える時もあればリラックスできるっていう時となんかいろんな状態に合わせてあの濃さとか選ぶあのコーヒーの種類とかやってます。うん、元気、ね、お野菜、あ、お野菜を食べる、いやなんかよく眠ること、眠りは大事、うん、まあでもやっぱ夏フェス4人でステージ立つことが本当に元気の源っていうか、太陽浴びるのがいいよ、あ、太陽は大事、うん、めちゃめちゃ太陽からエネルギー結構もらって過ごしてきてますね。そうやな、その時お客さんとも一緒にみんなで太陽浴びようぜっつって手を挙げるんで、うん、そういう太陽と夏とステージだったりとかな、うん、まあいい、はい、そうですね、そんな感じです。そういや、そういや、あの料理してる時に、うん、私結構あのこう裏返すなんていうの、煽るの得意なんですよ、あの、チャーハンとかが えっとね、あ、それもそうだね、それもそうだし、チャーハンパラパラにする時にさ、あ、そういやチャーハンがこうなるじゃない、うん、その時いつも大体そういや言いますね。あ、なるほどね、言います、確かにね、そういやそういやそういやの時もありますし、いやなんか誇張してますけど、確かに確かに、あ、あれじゃない、やっぱ朝起きた瞬間ちゃいます、いいんじゃない、そいや朝からそんなすごい、今日もそいや今日もこれからそいやっつって、そいや、もうトイレ行く前もそいや、じゃあこれからもそいや、これからもそいやお母さんそいやおはようの代わりとか、もう全部多分もう一日のスタートそいやで始めたら多分お腹に力入るし、エネルギーがこうバッとこういい気が出てくるじゃん、やってみた方がいいね、確かにさ、ソイヤってさ、あの力入れないとさ、ソイヤって全部抜けちゃうから、ソイヤって息が抜けるから ね、 ね、ソってこういソって入れることでね、確かに朝の活力になりそうですね、そうだね、ハノさんかも、ソイヤ、まあソイヤしなそうだね、あんま私ソイヤしないです、あ、ただそうですね、あの普段あんまソイヤしないタイプの人間なんですけど、鈴鹿を持ち上げるときはソイヤって感じで持ち上げてます、それはもう本当にしょっちゅう、今日も持ち上げましたし鈴鹿のことを、本当に素晴らしいソイヤなんで、はい、本当にいつも感謝感激で、あめやられございます、ソイヤソイヤソイヤ、私も普段あんまりソイヤしない系の生活を過ごしてるんですけど、なんだろうね、刈り上げる瞬間、刈り上げられてる時に、あ、刈り上げ、そいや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 、美容院さんもそいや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 、右からそいや、左までそいや、真ん中そいや、なんかその勢いで言ったらもう全部そっちそじゃない、そいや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 、いっちゃいっちゃいっちゃ、周りの美容師さんもね、アシスタントさんも、あ、あんま良くないソイヤ、刈り上げん時のソイヤはあの行くとこまで行っちゃう、ね、慎重に行かなきゃね、ソイヤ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 、止めとかない
面白い。グラドの皆様どうも、個性や自由ではみ出していく、はみ出していく新しい学校のリーダーズです。ソイヤ、ソイヤ、ソイヤ、皆様ソイラテで体をご自愛、とても自分を愛することは大切でございます。大切にして毎日をハッピネスに生きていきましょう。以上、新しい学校のリーダーズでした。レイ。